ある朝目が覚めると、効果音がついていた。どういうこと？どうしてこんなことになったのか、全く心当たりがないけれど、とにかく何かするたびに音が出る。なんなのこれ。こんなことをやっている場合ではなかった。私、本日デートなのです。ダメか。いや、でもこの音ってもしかしたら私だけに聞こえて、他の人には聞こえてないんじゃない？今変な音しなかった？した。何の音？聞こえてた。やっぱりみんなに聞こえてるのか。どうしよう。なんとかごまかさないと。全然待ってないよ。音？全然私には聞こえないけど。ベンチ座る？いいよ。振られた。お医者さんにも見てもらったけど、結局原因はわからなかった。ただ、今度の学会で発表されることになってしまった。これはもう私の個性だ。まあ、あんまり使い道はないけど。いいじゃないか、多少音が出たって。そういう子がタイプっていう人だってきっといる。そうだ。私は効果音と共に生きていく。効果音ガールだ。
そりゃそうだよね。